来上がりました。そんなに複雑なものではないです。ただの箱ですが、まあ頼まれものです。充電式のスタンド式掃除機をしまう箱です。背板は半分にしました。下の方は抜いてあります。ここはコンセントなどの場所ですね。蝶つがいはちょっとアンティーク調にしてみました。ここはいくつかのコードが通るための穴です。ずれ落ちないように工夫しました。本当は依頼者のお家で掃除機の収まった姿が撮れれば最高なんですが、ちょっとそれは無理そうなので、こんな感じで紹介いたしました。ありがとうございました。